ってきたぜ。傷を癒したまえ。者たちを癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。この鏡は体が動くわ。石化が解けたのか。全軍突撃、トカゲどもを蹴散らせ。ランス、なぜこんなところで。話は後だ。まずはあのトカゲ野郎を始末するぞ。分かった、みんな行くぞ。傷を癒したまえ。
を癒したまえ。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に力を。者の傷を癒したまえ。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者を守りたまえ。傷を癒したまえ。かの
者に力を。やっと倒したか。ランス、約束通り、状況を説明してくれないか。ダルシスから逃げ延びた後も、化け物どもに追われ、ここで捕まってしまったのだ。最近、化け物どもが力を増してきた。このままでは、至るところで被害が出かねぬ。それらはすべて、ラングリッサーの封印が解かれ、邪悪が目覚めたからだ。その剣が邪悪を封じていたという話。どうや、この際だ。私も協力しよう。ただし、奴らを倒すまでだ。貴様との決着は、その後で必ずつけるからな。それまでお互い生きたいものだな。そうだな。死ぬなよ、レディン。ランスこそな。私の魔力をもってすればこんなものです。石化した状態から救い出されたランスは邪悪なる存在を封印するべくレリンたちに協力する。そんな彼らが差し掛かった町にワーウルフの大軍が襲いかかろうとしていた。そしてその大軍は一人の男によって操られていた。復活した邪悪な存在はいよいよ本格的に動き始めていたのだ。